ということで、今からベルフェイズさんの、人事広報の方にオフィスを案内していただこうと思います。コマサさんです、よろしくお願いします。お願いします。失礼します。すごい、やばい、すごすぎる、すごいっすね。さーっと、すごい、すごすぎる、すごすぎる。あ、飲み放題なんですか。コーヒー、紅茶、はい、お昼からはビールが飲み放題。うわ、すごい。ビールも飲み放題なんですね。乾杯します。乾杯。生ビール飲み放題なんで、はい、すごい。しかもプレミアムモルツじゃないですか。すごいでしょ。でも水筒とか持ってきてダメなんですか。水筒の生ビールは美味しくなさそうだな。なるほど。乾杯。冷たい、冷たい。すごい。おお、テレビ CM されてましたもんね。じゃあみんな真面目で働い、真面目に。真面目に。すごい。本当にちょうど商談ができる部屋があって、もうオンライン商談のベルフェイズも。そうですね。あ、こんな個別でもう。あのね、公衆電話みたいな。へえ。京橋にあるベルフェイスさんっていう会社に来ております。で、今日はそのベルフェイスさんの人事の一番偉い方に、面接をしていただくということで今日は来ております。よろしくお願いします。はい、お願いいたします。西島さんです。はい、ベルフェイスの西島と申します。じゃあ早速、はい、いろいろと聞かせてもらえればなと思います。お願いします。今は、金沢大学で、はい、何をこう具体的に勉強してたりとか活動っていうのはどんなことしてるんですか。と正直なことを言いますと、うん、大学では結構勉強はあんまりしてなくて、うん、まそうですね、単位を取るために行ってっていうのが本音で。そんなもん。大学外の活動は今 YouTube をやっていて、就活生をターゲットに YouTube の動画を情報を発信していて、例えば企業訪問であったりとか、うん、社長さんにインタビューしてどういう人材が欲しいのかとか、そういう就活生が欲しい情報を、うん、今動画で発信しています。うん、で、なんか最終的に本音が分かる就活サービスとしてブランディングしたいなって思っていて、うん、今書き出しなんですけど頑張ってます。ちょっとさっきも聞いてしまったかもしれないけど、はい、こう次のステージっていうものを YouTube に、はい、こう一旦置こうっていう風に、ね、するのって、はい、結構珍しい決断じゃないですか。はい、まあ、周りにはなかなかいない決断なのかなと思うんだけど、はい、なんかいろんな選択肢はあったの、その時に。例えば部活をやるとかサークルやるとか、はい、バイトやるとか思い切って留学行くみたいな選択肢が大体僕がイメージするものなんだけど、はい、で YouTube だっていうのってすごいぶっ飛んだ選択だなと思って。妥当じゃないですか。妥当ですか。一択でした僕は。一つは YouTube が好きだったっていうのが一つがあって、うんうん、あと地方にいたらやっぱ、うん、その大きく世界に対して発信できるツールが今 SNS しかないなと思っていて、うん、ってなったら YouTube だなっていう、うん、ブログとかもあると思うんですけど、うん、よりリアルに直接的に自分が伝わるツールが動画だなって思ったので、まあなんかそんなに大それた思いっていうよりは、有名になりたいとかモテたいっていう気持ちは気持ちが一番大きかったです最初。そうなんだ、はい、まあ、それはね誰しもが持っている気持ちだと思うので、はい、ちなみになんでそんなにこう発信したいとか、まあ、モテたいなっていう思いが強かったの。もともと失敗の経験が大きくて、うん、で次は成功したいっていうその反骨精神がより強くなったと思っていて、1年間本気で頑張ったけど結果が出なかった、うんうん、だけど自分の中で成長点はすごい感じれたっていうのを自分の中では思っていて、でも世の中の人が見るのは結果だけだと思うので、次は本気に結果を残したいって気持ちがその仮面浪人失敗からより強くなったなっていうのは思います。それでモテたいとか有名になりたいって気持ちがより大きくなったなっていう。結構そのなかなかマイナスのイメージとか、はい、マイナスの情報をあんまりこう外に出せる人って
って、はい、いないじゃないですか、はい、結構ここは前からそういうタイプだったの。あんまり気にせずバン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 言いたいこと言ったりとか、マイナスなことはまあ気にせずにオープンにするとかっていうタイプだったのかな。まあタイプとしてはそっちよりだったと思うんですけど、その YouTube を始めてからそのリミッターが、うん、ちょっと外れたかなとは思ってますさらに外れたんだ、はい、でもなんで外れちゃったの。もうなんかそっちの方が面白いなって思ってて、ターゲットと僕が今 YouTube してる活動の中のターゲットがやっぱ失敗した人だとか、うん、何かに挫折した人に対してまた新しい挑戦をするきっかけを与えたいと思ってやってるので、うん、自分が失敗したっていうことからスタートして新しい挑戦をするっていうストーリーを見せていきたいなと思うので、うん、しっかり失敗したらちゃんと真摯に受け止めて自己開示しようっていうのは思ってます、すごいね。なんかこうなかなかこう失敗を外に出すって結構勇気がいる行動かなって思うんだけど、それがある意味自分の中ではネタになるというか面白いなって思って外に出すようになったって。でそこまである意味振り切れるのかな。あ、うん、なんかその結構僕からしたらすごくこう、はい、なんていうのかな、ある意味そこまで振り切るのって結構こう強い人じゃないとできないのかなって思ったりとか、はい、一部弱さを知ったからできるのかなって思ったりとか結構いろいろするんだけど、はい、なんでそこまでオープンマインドでこう、はい、ひけらかせるのかな。僕はめちゃめちゃ弱い人間で、なんならコメント欄とかもめちゃめちゃ傷つきますし、うん、なんかね、傷つきながらもう擦り傷を負いながら、うんうん、血だらけになりながら這いつくばってるかもしれない、それでも得たいものっていうのは何なの。目指すものは社会に対してインパクトを与え続ける表現者になるっていう、うんうん、大枠があって、うん、より大きい規模で大きなことをしたいっていう、うん、大きなそのホワーンとした夢があって、うんうんうん、でそのための手段が今 YouTube なんですけど、うんうん、でそのエネルギーっていうのは単純に多分僕は多分 M ド M ではないんですけど、はいはいはい、M だと思っていて、うんうん、その苦しい目的達成のための苦しいことはなんかちょっと気持ちいいって感じてしまうだからどんなに苦しいことがあってもやっとこれ乗り越えたらいけるな、気持ちいいなっていうので、ちょっと変態なのかもしれないんですけど、はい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 、それがなんかもう体制ができてしまっているので、ある程度傷ついても生きてるって感じがしていて、なるほどね、苦しいことが一種の快感の一つになっているのかもしれないです。これ最後の質問なんですけど、はい、そのこういろんな人に、はい、まあ、自分の失敗談だったりとか、まあ、いろんな話をこう伝えていって、はい、まあ、多分いろんな人に影響をこう及ぼせるようになっていくと思うんだけど、はい、その最終的にこう自分自身がこう描きたい世界観っていうの、はい、どういう世界観だったら自分の中でハッピーだなっていうふうに感じるのかな。今現時点で本気で心の底から思っている社会は、うん、その誰もが挑戦できる社会っていうのを作りたいと思っていて、うん、その挑戦することによってその失敗することも多いと思うんですけども、得られることも多いなと思ってて、うん、その中で出会った人とか得られるその気づきだとか学びがあると思うので、いろんな選択肢があって自分に合ったその挑戦できるものを提供して学生が挑戦できる社会を作れたらいいなって思ってます、うんうんうん、素晴らしいね。いやなんか僕も個人、まあ、これ完全個人的な話だけど、はい、なんかそのいわゆるいい大学に行って、はい、なんかいい会社に入るっていうこのレールのこう敷かれ方っていうのはちょっと僕も違和感がやっぱりあって、なんかそのそうなることが良しとされていて、それから外れた瞬間なんかこうちょっと変な話負け組みたいな、なんかレッテルがつくのってすごく僕は嫌で、なんかそのだからできる限り挑戦をこう下の世代が挑戦していくのをこう促せるような世の中とか、はい、そこで失敗をしても許容できる世の中っていうのをなんか作っていきたいなっていうのは結構感覚的なものだけど僕も思っているので、はい、なんかそこの考えには僕はものすごくこうなんか納得できるというか、なんかぜひ頑張ってほしいなっていうふうには思いました、はい、ありがとうございます。なんでベルフェイズに興味を持ったとか、はいはい、なんかどういうところが魅力的に映ったんですかね。なんでしょう、5秒でつながるオンライン の, その営業ができるっていうのはめちゃめちゃ画期的だなって思ったんですけど、それ以上にその人がいいなって思っているのと、うん、あと変化がすごい感じれるなって思っていて、うん、僕 の, その幸せ の, その観点というか幸せの定義が成長率っていうことを先ほどもなんか
言わせていただいたんですけど、うん、それを毎日その自分の大きな自分が大きな裁量を持って変化を作り出せるっていう環境に身を置けるのがめちゃめちゃいいなと思ってて、うん、その仕事の裁量がでかいっていうことと変化を感じれるっていうところがすごいいいなって思いましたいやありがとうございます、はい、でも本当に変化はものすごくある会社だと思うし、まあ究極今は B ワークっていうこのオフィスに入ってるけど、1年前にまあこんなところに入ってくるなんて誰も想像ができてなかったので、そういったこう自分たちが想像もつかないような変化を起こしていけるっていうのは、まあ、ある意味このベンチャーなりベルフェイスの面白さなのかなと思っているので、まあ、そこを魅力的に感じてもらえているのはすごく嬉しいなと思います、ね、ありがとうございます。自己 PR だとか、はいはい、面接のダメ出しじゃないんですけど、うん、アドバイスがあれば教えてほしいなと思っていて。難しいな、ダメ出しとかアドバイスか、はい、面接点数つけていただけたら嬉しいな。厳しめな方がいい0点とかで全然いや、まあ、しっかり調べてきてるのかなっていうふうに思ったし、はい、なんていうのかな、個人的にすごく気になったのは、はい、多分コミュニケーション力というか、はい、反射的に答える力っていうのはものすごくこう高い人なのかなっていうふうに思っていて、要は問いに対して反射的にスピード感を持ってパンって返すっていうのはすごく得意なのかなと。で一方で考えを深めていくっていうところ、うん、その結構僕は今回面接の中で、はい、なんでっていう話をいろいろしてたけど、はい、そこで聞きたかったのって結構こう自分の、まあ、原体験とか、はい、まあ、その頑張るモチベーションの源泉ってどういうところにあるのかなっていうのを聞いていきたくって、でそれはベルフェイスでも大事にしている観点なので、それをこう聞いていく中で多分汗をダラダラかきながら答えてくれたのかなっていうふうに思ってるんだけど、多分ここの、まあ、思考を深めていく癖っていうのをもう少しつけてもらえるとすごくこう志望動機とかそういったところにこう厚みが増してくるんじゃないかなっていうふうに思ってるので、まあ、この辺りは結構課題なんじゃないかなっていうふうには思いましたね。その通りですね。本当にめちゃめちゃあれですね、緑があるというかすごい、こういう質問に対してこう答えられるようになってほしいっていうのはあんまり思ってなくて、どちらかというとちゃんと自分のことをこう深く知っててほしいなと思っていて、例えばなんで仮面浪人を選んだんだっけみたいな話をした時に、はい、その他にも多分選択肢っていっぱいあったと思うんだよね、はい、その親に泣きついてもう一浪人させてもらうとか、はい、まあ仮面浪人もせずにそのまま大学に進級するっていうやり方とか、多分いろんな選択肢があったと思うし、もっと言うとそもそも家がそんなに大学に行かなくてもいいよっていう家庭であれば大学に行かないっていう選択肢もできたと思っていて、じゃあそれってなんで大学にまず行こうって思って、その中でなぜ仮面浪人をしようって思ったかみたいな、こういったなんとなくやってきたその決断の背景をしっかり考えてきてもらえるといいんじゃないかな。なるほど、今日はありがとうございました。ありがとうございました。すいません、緊張するわ。